おはようございます。今日は前回に引き続き、コンテナ冷蔵庫の、撤去をしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。疲れました。
制御ボックス撤去しました。最後の1本が取れません。やっと取れました。
扇風機取りました。解体したのがこちらになります。で、なるべく分別してリサイクルできるようなものはリサイクルしていきたいと思います。まだ完全じゃないんですけども、プレハブ冷蔵庫の中を解体して、終わりたいと思います。どうもありがとうございました。